今日は令和8年2026年3月31日、火曜日、ただいま午前6時55分です。今日で3月も最後ですけども、高松市の上田にある金淵公園、桜のライトアップが始まってます。何分咲きでしょうかね。まだ5分咲きぐらいでしょうか。ちょっと行ってみます。